25です。今から行くのが海の11番サイトで、やっぱサイトは選べないんですね。もうでも36分って言ってた。結構いるよね。全サイト何サイトかあるかな。多いなって。でも今日お隣さんはいないらしいけど、10番と12番さんはいないようです。山なのです。じゃあお願いします。海見えるのいいね。テントのサイドから見ると海が見えるみたいな配置にしたいんだよね。サイド？正面じゃなくて横の窓？そうだよね。じゃあこんな感じで。電源届くかな？持ってきてるよ。いけるか。なんと新しい相棒がいます。楽しみですね。巻き付きで1000円なんだって。
がすごく好きなんです。違う、車に反射したけど。で、これどこいう。そこでいいよ。うん。持った方がいいホースとしたら。ね、いやでもここにメーターあるから、メーターが動くはず。あ、ほらほら動いてきた。半分強ぐらいにしとく。あ、中に残さないため。あ、そうそうそう。そうします。蓋はこのままでよくないよ。これは取ってる。ちなみにストーブを使う前は15.2、ストーブ使ってこれは高くなるかな、25とかいっちゃうか。行ってほしい。半袖になりたい。じゃあつけちゃいますよ。ついた。ちょっと風が強すぎるかな。閉めよっか。弱い気がする。ないよりかよ。そうだ、上が。
センター。はい、いただき。うん。開けてるね。なんかさ、このテント広げるときはすごいなんか焚き火の匂いがして、あ、いい匂いって思うんだけどさ、次魚くせってそうえ、これ2つだった。あらいいんだっけ。今日の夜のお供はい。お、結構、あ、だいぶ柔らかかった。